は言って一回拾っちゃダメだよ。おかみさんのお金だから。さすが歴史に詳しい。でもテレビでさ、故宮がありよったとよ。何ですかそれ。ほら、中国の蘇州博物館。ああ、はい。資金城が。ほう、どうでした。黒くがり。一緒見るものですね、じゃあ。
そうめっちゃ美味しそうね。なんでそこに至ったんですか？